ブロッキングなんですけど、8、一番頭の出っ張ってる部分ですね、8の部分で、取っていくんですけど、床と平行に取っていきます。で、後頭部の、ブロッキングなんですけど、このままちょっと半円を描くような感じで、こういう感じでブロッキングします。はい、じゃあまた片サイド同様に、鉢の一番出っ張ってる部分ですね、ところから平行に取ってもらって、でそのまま後頭部を先ほどと同じように半円作るような感じでつなげて取っていきます。はい、じゃあここから各セクションに対してのブロッキングを、ヘアゴムを使ってやっていきます。でまず、後頭部の先ほど作った半円の部分に対して、ケーキカットみたいな感じで感じで、でこれをフォワードネジ、前に向かってねじる、ねじることによってこっちの髪の毛がグッと入ってくることによって、距離が生まれるので、戻ってきた時に、一緒にこう塗ったとしても、戻ってきた時にこっちの髪の毛が戻ってくる時に、ここにグラデーションが入ってくるっていう感じですね。なんでこういう風にねじってもらって、ここに対してヘアゴムを結んでいきます。ヘアゴムは何でもいいので、しっかり止まってもらえれば大丈夫です。最後キュッとしっかり締めてもらって、はい、止めてもらえるといいかなと思います。今バックサイドの後ろのところですね、ブロッキング取りました。でそのまま続いて、サイドの、ブロッキングに入っていくんですけど、あとはここから縦に3等分していきます。1つのパネル、2つのパネル、3つのパネルになるんですけど、各それぞれまた同じように徐々にアップステムになっていくようにやります。なんで先ほどはダウンステムでねじってゴムを止めたものに対して、先ほどよりややちょっと上げてもらって、また前にねじぐるっとこういう感じでねじってあげて、またそこに対してヘアゴムをと、こういう感じにブロッキング取っていきます。でまた先ほどよりもややアップシェイプにしてあげて、同じようにねじります。前かパネル目ですね。こういう感じで最後のトップセクション、ここはもう完全にもう真上に上げてもらって、前上がりにねじると
ういう感じになりますね。でゴムの結び目が自然とアップステムにしていくと、こう前上がりにこんな結び目、この結び目、この結び目、こういう感じで自然と前上がりになっていくような感じです。これで、片サイドのブロッキング終了ですね。はい、じゃあまた片サイドも同様にやっていきます。フォワードねじりにしてもらって、一番下はそこまでアップステムにしないでそのままの位置でゴムを結びます。こんな感じでブロッキングが来てます。はい、じゃあまずバックセクションから塗っていきます。でゴムを引き出す角度自体も、徐々に前になっていくような感じで塗布してあげると、よりあの線がしっかりボケてくれるので、まずバックセクション一番後ろの4つ目のところは真後ろに向かって引き出してもらって、そこに対してブリーチを塗布していきます。1パネル目終了です。はい、じゃあ2セクション目は、もう頭皮に対して、まあ、横に引き出すような感じで大丈夫です。2パネル目終了ですね。3パネル目はちょっと前に引き出してもらって、この角度で塗っていきます。で最後は、もう完全に前に引き出して塗っていきます。はい、これで片サイドは終了ですね。はい、じゃあ片サイドも同様に塗っていきます。まあ、バレイヤージュをきれいに塗るためのポイントとしては、やっぱりもうブリーチの
ベースがすごく大事になるので、もうしっかりムラなく綺麗に抜き切るっていうのが一番大事です。なんで V 字の時点で、上がりムラがあるとオンカラーも綺麗にいかなくなってしまうので、綺麗にしっかり塗布量を多く塗っていきましょう。